怒られた。僕も遊ぼうかなーって。これもほら、本田さん出てきた。これも後ろ。あれ？麦。車。お座り。はい、お座り。車、お座り。待て。車。いいね、今日はいっぱいいてお友達。本田さん、あれ本田さんは爪切ったりすんの？しない。する。なんか伸びそうだもんね。血管が微妙にあるからさ、気をつけて切るけど少し血がついちゃう。片栗粉塗るといいんだ。自然界ではどうなってんだろう。自然界だから岩とかああ、削れる。じゃああると邪魔そうで。ねえ。
伸びてたらね。すごいガメラだ。来たってまあ本田さん動いてるよ。ねえ興味はあるな。おおかわいそう。クレマ追えないよ。うん。うん。いつも端っこにいるもんね。忙しいね。今度は狙う側から狙われる側に。忙しい忙しい。痛いけど。あ、やばい。近づいてきた。足を狙う。下がっていく。亀に吠えてるの？本田さんには強気です。力を狙う。でな。やられるぞ。あーかわいそうに本田さん。せっかく出てきたのに。いや、登れんのそれ。クレマのクレマ追えない。やられるぞ。そんな吠えたってやられんだぞ。麦行け。麦こんな吠えてるやつ分からしてやる。あー逃げちゃったじゃん。